栗を食べてる。ゆりちゃんも栗食べてますね。まあ拾いきれてないからね、まだいっぱい落っこってるからね。電波が来たら怖いもんな。なんじゃらなんじゃら。電波が硬いね。みんなご飯減らさないとダメだな、これ。お前ら、水入ってるだろ。プール入ってきたお前は。Baby. Let's go.
う一個食べちゃうね。
ka siya.